ドメルとゲールってバチバチですよね。なんかどっちが悪いとかじゃなくて。あー、真田さん、まずい。真田さんがこの状態はまずい。非常にまずい。なんならユキがこの状態もまずいんだよな。じゃあ目的地設定で、うわっ、やばい。波動砲で穴を開けるか。航路固定。よし。あ、そっか、波動砲撃てないんだった。これまずいな。しかも早速だし。ヤマト、冥王星基地が崩壊したあの日から私はお前の姿を忘れたことはなかった。この間で歯が立たないことは分かっている。だがシュルツ様の、そしてコルサック様の仇のためにいざ勝負。今こちらにはチノリと大艦隊での包囲網がある。この次元空洞を漂う鉄くずの一かけらとなれ。チノリといえばあれ思い出します。あれ思い出しますよね。あのオビワンの、まあ、関係ないですけど、オビワンの名言。各訪問開け。多弾式空母爆撃展開。これまずいな。早くね。大丈夫か？とりあえず下に潜ろう。こうして、今真田さんがいないからなるべく被害は受けたくないけど、そんなこと言ってる場合じゃないから。第二手法と、機銃で避けつつって感じですね。で、艦載機は多い方がいいから、どうせ手動で撃ったりしないから、古代をコスモゼロに。よし。で出撃。ここは本気で行った方がいいな。波動砲も使えなくて真田さんもいない。最も近い敵だと危なくないか。直接して、まず、あー、範囲外か。じゃあ最も近い敵加藤も出撃させよう。よし。ヤマトに真田さんないとマジで負けるから。さらば宇宙戦艦とかその最たる例ですよね。真田さんいなくなった瞬間もう、あ、負けたなみたいな。撃て。いいよ。で、何だ、ん、よくない。今アタックになってなかった。攻撃 OK。
問題はヤマト横から来てる。どう戦うべきか。こうだ。相手の射線に入ったらダメだ。危ない危ない、背面沈めろ。よし、やはり勝てんのか。無念。ぐわー。佐田君、治療は終わったぞ。お前はわしと同じでヤマトを治療する医者じゃ。な、医者じゃ、いいか、くれぐれも無理をするなよ。医者の不養生では話にならんからな。まあとにかくあとは個室で休みたまえ。敵艦の撃沈を確認。ちなみに不養生っていう漢字をちょっと調べてました。医者の不養生って言うんですね。知らなかった。なんだこの字。くじはわかるんだけど読み方がわかんなかった。よし、ボンバーマンも倒したし。クリア。でもまだいっぱい艦隊あったな。さっさとこの中域から逃げたいところだけど。うーわ。どう行くのが正しいんだろう。もう、囲まれてるな、完全に。とりあえず、これまずいな。持たんぞヤマトが。ちょっと今から真田さんには働いてもらおう。煙突ミサイルが 5%。 よし、波動砲が使えないのかな。苦しいな。あー、捕まったか。三隻空母ありと。もうこうなったらもう全員出撃させようか。で、古代も出撃。ここなんとか切り抜けたいな。直接してっつってもな、ないから。なんかこれやった後に改めてプレステ2のゲームやってみたいな。なんかすごいやっぱハード機が変わってやりやすくなったんだな。
かなりマニュアルだからな、このプレイステーション版は。でまだいる？もしかして音楽が終わってないってことは。マニュアル操作だよ本当に。よし。しかもまだこれ結構続くでしょ、あともうちょっと。沖田さんが、なんか HP とか上がってるのを見ると沖田さん元気なのか元気じゃないのかはよくわかんないですよ。とりあえずここまで行きたい。で、ちょっとコスモゼロ、戦闘資金戻ろう。そろそろ HP が危ないか。敵あんの。ここを勝った後一気にワープで逃げたいですね。あ、ワープできないんか。いや、厄介な場所だ本当に。今回はあれか。空母なしか。助かる。いや、もう本当に火力を前面に集中させよう。操縦くるって回って戦っていこう。こうしてこう。相当下にいるな。いて。今しかない。チャンス今しかない。いいぞ。後ろに回られる。ミサイル強いな、やっぱり。早く避ける戦艦には、避ける、艦には、ミサイルが有効ですね。中盤ぐらい、もう多分中盤ぐらい行ってると思うけど、ここに来て気づくっていう。なるほど。よし、じゃあ。ワープできるかな。一応試してみるか。お、ワープできるかも。どうしよう、これでゲームオーバーになったら。怖いからセーブしとこう。
ワープできない。やっぱりワープできない。まあですよねって感じ。これワープできたらなんかぐちゃぐちゃになりそうだもん。原作読んでますかってなりますもん。よし。いやー、敵反応仕方ない。これは初めてのパターン。空母2隻。当たったから今回も当たるんじゃないかな。うん、当たってるな。もうちょっとだな。よーし、手こずった。爆撃機は、普通のなんか戦闘機よりは速報とかで落としやすい。まだいるか。よし、突破した。いやー、早く抜け出したい。ここから囲まれてる、囲まれてる。敵反応ですよね。三隻。よし、今回は空母なしと。もうこういう場合は。本当に前方に集中と。で、こうだ。結構下だ。もっと下に戻ろうか。近い近い。
よし、あと一席。近すぎるな。これはあれだな、山並さん戦法だな。 山並艦長戦法。待て、このまま撃つ戦法で。オッケー。ああ、よし。まだ囲まれてるし。終わらないな。むしろ敵の方にぶつかっていたらよかったのかな、今のは。その方が逃げられる可能性があったのかもしれないしさ。出たー。もう空母の確率が異常に高い。ただ今回は艦載機をできるだけ出さずに、これはね、当たるんだよ。うん、もう一発。これで当てる。外した。いや、まだ諦めるな。なかなかしぶといな。多分、もうちょっと下だな。よし。いや、ちょっと待てよ。よし。当たれ。オッケー。当たったはいいけど、まだ沈まないか。全部当たってないのかな。当たってくれ。いや違う、ボンバーマンじゃない。ボンバーマンはいい。ボンバーマンは狙ってない、特に。全然外してるし。近づこう、もっと。
なんか全然合ってないのにピピピピってやってから合ってんのかなと思って。ここだ。よし、これは南部さんが狙った。そうだな、もう一人、もう一人は目障りの人がいたな。よし、今のは気持ちいいな。よし、戦艦だけでどうにか。結構食らったけど。で、だいぶ食らっちゃったから、20人はいるな。50人。また囲まれてるし、もう仕方ない、敵に当たっていこう。結局すべての敵と当たりそうな気がする。最悪なパターンだ。よっしゃ。逃げよう、早く。かあ、これ全部戦う流れじゃん。続きはまた明日やろうかな。はい、じゃあちょっとここから続き明日やります。多分全部と戦いそうな勢いなんで、また明日やります。お疲れ様でした。